皆さん、こんにちは。アダムとイブは神によって最初に作られた男と女です。アダムと神の会話。神よ、あなたはなぜイブをあんなに美しく作られたのですか？おお、アダム、それはお前が彼女を好きになるようにするためだ。神よ、あなたはなぜイブをあんなにグラマーに作られたのですか？おお、アダム、それはお前が彼女を好きになるようにするためだ。ならば、神よ、なぜイブはあんなにバカなのですか？おお、アダム、それは彼女がお